今年最後はパーフェクトグレード60分の1トランザムライザーを作ってみたいと思います。トランザムライザーは専用のボックスに入って送られてきます。箱からトランザムライザーの箱を取り出します。最近のパーフェクトグレードではよくある持ち手のついている箱になります。さすがにフルカラーのボックスになっています。箱全体を確認してみます。箱の正面はトランザムライザーと黒色で書かれています。箱のサイド部分はオーライザーの画像になっています。箱の裏側は表側と同じ画像が使われています。反対のサイドはトランザムライザーの頭部周辺の画像になっています。箱の下側は白色になっています。箱の上側はトランザムライザーの上半身の画像です。蓋を開けて中身を確認してみたいと思います。持ち手のついている黒い紙を外すと中が見えるようになります。オーライザーの箱の隣に GN ドライブユニットの箱があります。B のオーライザーの箱から取り出していきます。赤色の字に白色の文字が書かれています。A の00ガンダムを取り出します。先ほどとは逆で白色の字に赤色の文字が書かれています。トランザムライザーの取扱説明書です。00ガンダムの箱を確認していきます。赤色の線で00ガンダムの絵が描かれています。サイドの部分は赤色で文字が書かれています。こちらの面には GN ソード2の絵が描かれています。このサイドの面には GN ドライブの絵が描かれています。蓋を開けてパーツ数を確認してみます。左側には4袋とビスやスプリングなどが入っています。真ん中には小さいパーツも多いですが9袋入っています。トランザムモードの説明です。太陽炉のブラックボックス内に隠されていた特殊システムで機体に蓄積した高濃度圧縮粒子を一気に放出することで通常の3倍に近いスペックを発揮する。本機ではそれ以上の性能を発揮したと言われている。使用時には機体が赤色化すると説明書に書かれています。右側には5袋とシールなどが入っています。32のパーツとシールやビス、スプリングなどのパーツがあるので積んでみるとこんな感じになります。さすがにパーフェクトグレードだけあって00ガンダムだけでもかなりのボリュームです。次はオーライザーの箱を確認してみます。先ほどとは逆で赤色の字に白色で絵が描かれています。サイドにはオーライザーと白色で描かれています。こちらの面には粒子かく乱ミサイルの絵が描かれています。蓋を開けて中のパーツを確認してみます。まずは左側からです。左側には台座を含めて6袋入っています。右側を確認してみます。右側には小さい袋も含めて10袋入っています。台座を含めて28のパーツが入っています。オーライザーだけでもかなりのボリュームです。GN ドライブを確認してみます。
完成品の GN ドライブが2つ入っています。取扱説明書を確認してみます。カラーのページも含めてかなりのページ数があります。56ページからなる冊子になっています。今回は1番の足首の部分を組み立てていきたいと思います。使用するパーツを袋から出して確認してみます。D1 のパーツは赤色でメタリックの成型色になっています。D2 は先ほどと半分ぐらい同じパーツです。F パーツはピンク色でメタリックな成型色になっていて、足などの外装パーツです。同じものがもう1枚あります。I パーツはダークグレーのメタリック色のパーツになります。足首などの内部フレームのパーツで2枚あります。P パーツはダークグレーでメタリック色になっています。足首などの内部フレームのパーツで2枚あります。U パーツはブラックで同じものが2枚あります。少し柔らかいのでポリキャップだと思います。説明書の1番だけで使うパーツはこれだけになります。あとは足の裏に貼るシール B です。まずはポリキャップをはめます。サイドに内側が少し出っ張っている方向でパーツをはめます。突起の部分を穴に合わせてはめます。このパーツを奥まではめておきます。パーツの左上の穴にはめます。先ほど作っていたパーツを真ん中の穴にはめます。反対側のパーツを奥までしっかりとはめておきます。つま先部分のパーツを先にはめます。まずはこの部分を軽くはめて、甲の部分のパーツを穴に合わせてはめます。奥までしっかりとはめておきます。反対側のパーツをはめて、甲の部分の外装パーツをはめます。まずは下側を穴に刺して上側をはめます。赤い外装パーツを取り付けますが、この部分がものすごくきつかったので、上下ともに少し切っています。足の裏のパーツを奥まではめておきます。ピンク色の外装パーツをこの部分にはめておきます。かかとの部分のパーツを奥まではめておきます。かかとの部分の外装パーツをはめます。つま先部分をはめます。つま先を上側に動かして下側にパーツをはめます。つま先を元に戻して横側に外装パーツをはめていきます。反対側もはめて一つ完成です。もう一つ同じものを作っておきます。シールを足の裏に貼っていきます。形に合わせて貼っていきます。パーフェクトグレードのアストレイレッドフレームも同じようなシールを貼った記憶があります。全部貼り終わるとへこんでいた部分が埋まります。まずはポリキャップを2つはめます。下側が少し平らなのでポリキャップの形を合わせてはめます。先ほど作ったパーツを2つ合わせてはめます。上側の穴にジョイント部分のパーツをはめます。反対側もはめておきます。手前側に縦向きの穴が開いてある方をはめます。反対側も同じようにはめておきます。足首のジョイントパーツを奥まではめます。とにかく全体的に硬いです。可動域です。つま先の部分が上側に動きます。足の甲の部分は連動して動きます。もう一箇所つま先の部分が動きます。足首の部分は少しだけ回転します。接続部分は横側に動きます。前後にも動かすことができますが、後ろ側よりも前側の方に動きます。同じものを2つ作って1番の工程は完成です。
全体的に硬い部分が多いので、1番の工程だけですでに指が痛くなっています。次回は2番の工程からです。前回の動画では1番の足首の部分を製作したので、今回は2番から製作していきたいと思います。2番、3番、4番で新しく使用するパーツを確認します。まずは A パーツで頭部などの薄茶色のパーツになります。光沢感のあるメタリックのパーツになっています。この多色成形のクリアなパーツも先ほどと同じ A パーツになります。切り離して色をつけているみたいです。丸い部分は関節の外側のクリアなパーツです。赤色やピンク色の頭部のパーツもあります。E パーツはピンク色で頭部などの外装パーツです。60分の1のフィギュアもついています。メタリックの成型色になっています。J パーツはダークグレーのメタリック色のパーツになっています。足などの内部フレームのパーツがあります。バックパックのパーツもあります。O パーツもダークグレーで膝関節から下の内部フレームのパーツになります。メタリック成型色です。膝のスプリングが2個と六角ナットと六角ボルトが2個ずつです。ホログラムシート2です。裏表があり、表側は虹色に輝きます。最後にシール A です。ラメが入ったような感じでキラキラと輝きます。組み立て2、3、4で使用するパーツは全部でこれだけになります。全部置いてみるとなかなかなパーツ数です。2番の1、2、3は2つずつ作ります。4番以降が右足の製作です。2つずつ作る部分から製作していきます。ホログラムシートの表裏を確認しながら表側に P3 のパーツを取り付けます。下側には P4 のパーツを取り付けます。P10 に I1 のパーツを取り付けます。I3 のパーツに先ほど組み立てたパーツを2つ取り付けます。I4 のパーツをはめて1つ完成です。ホログラムシートの向きには注意が必要です。もう1つ同じものを作っておきます。I21 の突起部分に P17 の溝をはめます。I22 のパーツをはめて1つ完成です。スライドして引き出すことができます。I10 に P9 のパーツをはめます。P22 のパーツをはめて1つ完成です。P22 のパーツは動くようになっています。O2 のパーツに U22 のポリキャップを取り付けます。2番の3で製作したパーツを取り付けます。2番の1で製作したパーツの突起部分を溝にはめます。2番の2で製作したパーツの突起部分を溝にはめます。O1 のパーツをはめます。これで2番の4は完成です。取り付けたパーツはスライドしたり稼働するようになっています。J の12に I の23のパーツをはめます。このパーツの取り付けはかなり硬かったので少し穴を広げてあります。ホログラムシート9を取り付けます。外側が表になります。O の10のパーツをこの穴にはめます。2の4で作ったパーツを突起部分にはめます。スライドする部分のパーツを3箇所溝にはめて奥まで押し込みます。J の7に I の24のパーツをはめます。U の20のポリキャップを取り付けて先ほど組み立てたパーツを取り付けます。ホログラムもうまい具合にはめておきます。すべての部分をきっちりはめれば隙間はなくなります。O の4のパーツに U の21のポリキャップを取り付けます。P の25と U の23のポリキャップを取り付けます。ホログラムシート M を外側が表になるように取り付けます。ホログラムシート N も外側が表になるように取り付けます。先ほど組み立てたパーツに2の6で組み立てたパーツを取り付けます。O の3のパーツを取り付けます。ホログラムシートを押さえながらはめるとうまくはまります。足を曲げると膝の部分が連動して動きます。I の6にホログラムシート P を取り付けます。このホログラムシートは初見ではかなりはめづらかったです。I の13にホログラムシート R を取り付けます。先ほど組み立てたパーツを膝の上に取り付けます。もう一つはこの突起部分にはめます。I の12のパーツをはめます。
ホログラムシートを押さえながらはめます。I の5のパーツを膝の後ろ側にはめて P1 と P2 のパーツをはめます。P の6のパーツに U の19のポリキャップをはめて P の5のパーツをはめます。先ほどのパーツに P の7のパーツをはめて P の8のパーツをはめます。2の10まで作っていたパーツに差し込みます。太ももの後ろ側に J の5のパーツを取り付けます。ふくらはぎ部分に I の9のパーツを取り付けます。I の8のパーツに A の10を取り付けます。I の7のパーツに A の11のパーツを取り付けます。先ほど作ったパーツを太ももの内外に取り付けます。F の4と F の5のパーツを取り付けます。7と8のシールはあらかじめ貼っておいたので A の6のパーツを取り付けます。P の23を下側、P の24を上側に取り付けます。I の16の突起部分を2つの穴に差し込みます。I の17のパーツをはめておきます。押し込んでロックしておきます。P の23を下側に、P の24を上側に取り付けます。I の14の突起部分を穴にはめます。奥までしっかりとはめておいて I の15をはめます。押し込んでロックしておきます。F の13のパーツをはめて F の11、12のパーツをはめます。F6 のパーツをはめて後ろ側に E13 のパーツをはめます。膝の部分に F9 のパーツをはめます。まず膝を曲げておきます。前側に F3 のパーツをはめて後ろ側に F2 のパーツをはめます。前側に F8 のパーツをはめて後ろ側に F7 のパーツをはめます。曲げていた足を元に戻しておきます。内外に F1 のパーツをはめます。最後に1番で作った足首のパーツをはめて右足は完成です。足だけを写しているとあまりサイズ感はわからないですが、100分の1のギャンと並べてみると大きさがよくわかります。3番の左足は右足とあまり大きく違いがないので、最後のところまで飛ばします。1番で製作した足首のパーツを取り付ければ左足の完成です。4番は脚部用の GN コンデンサーを作ります。P16 のパーツに六角ボルトを差し込み F10 のパーツをはめます。同じものを2つ作ります。P13 のパーツに六角ナット台をはめて I の18のパーツをはめます。同じものを2つ作っておきます。4番の1で作ったパーツに膝スプリングをはめておきます。P12 のパーツに4番の2で作ったパーツをはめます。線が合うようにしておきます。先ほど作ったパーツにはめて時計回りに回します。調整して線を揃えておきます。同じものを2つ作っておきます。GN コンデンサーの装着です。横のパーツを外側に引き出します。このパーツを上側に動かして GN コンデンサーをはめます。上側に押し込んでロックして先ほど動かしたパーツを元に戻します。もう一つの足も同じように取り付けておきます。可動域です。膝の内側の部分を押し込んでやると曲げることができます。離すとロックされるようになっています。戻すときにはもう一度押し込んで戻します。膝関節の上の部分を曲げることができます。カチカチという音がしてかなり硬めになっています。次回は5番から続きを制作したいと思います。今回は5番の腰部の組み立てから始めたいと思います。ページ数としては2ページで、最後に足とサイドアーマーを取り付ける感じになります。5番で新しく使うパーツを確認していきます。G パーツはダークグレーのパーツで、腰部などの内部フレームのパーツになります。H パーツはダークグレーで、腕などの内部フレームのパーツになります。5番で使うのはサイドアーマーの内部フレームのパーツです。同じものが2枚あります。
K パーツもダークグレーで、腰部などの内部フレームのパーツになります。目立つのはバックパックのパーツです。M パーツもダークグレーで、腰部や腕、バックパックなどの内部フレームのパーツです。同じものが2枚あります。ホログラムシート1です。表面は光を当てると虹色に輝きます。5番で使うパーツを全て並べるとこれぐらいの量になります。製作していきます。まずは K25 のパーツに K15 のパーツをはめます。U7 の柔らかいパーツもはめておきます。M27 のパーツを左右に取り付けます。G の7のパーツに U の2と U の6のパーツをはめます。5番の1で作ったパーツの上側に U の9のパーツを取り付けます。穴の開いている部分にはめます。G の6のパーツをはめます。K の23のパーツに K の16のパーツをはめます。穴に差し込んで反対側に K24 のパーツを取り付けます。前側に G4 のパーツをはめます。サイドのパーツを上に動かすとロックが解除されて軸が下に動くようになります。下側に動かしてロックします。戻す場合にはロックを解除して軸を動かしてもう一度ロックします。後ろ側に U3 のパーツを取り付けます。G3 のパーツをはめます。下側に G2 のパーツをはめます。上側に K30 のパーツを取り付けます。横側に K29 のパーツと28のパーツを取り付けます。下側に G1 のパーツを取り付けます。稼働するようになっていて、穴に台座を取り付けれるようになっています。K27 のパーツに G9 のパーツをはめます。K21 のパーツを穴にはめます。K17 のパーツをはめて E の15のパーツをはめます。反対側も同じように組んでいきます。K18 のパーツをはめて E16 のパーツをはめます。E の14の外装パーツをはめて5の4で作ったパーツの後ろ側に差し込みます。K の20のパーツに U の1のパーツをはめます。E の17のパーツをはめます。K の19のパーツに U の1のパーツをはめます。E の18のパーツをはめておきます。G の5のパーツにホログラムシート E を差し込みます。反対側は何か細いものを使ってはめます。最後に裏側から押し込んで奥まではめます。K26 のパーツをはめておきます。先ほど作ったパーツを突起部分に2つはめます。D1 の12のパーツをはめます。E23 のパーツを下側にはめて5の6で作ったパーツの前側にはめます。F の24と25のパーツをはめます。F26 のパーツを奥まではめておきます。最後に F27 のパーツを差し込んでおきます。もう一つ同じものを作っておきます。ビームサーベル部分の穴を突起部分にはめます。反対側もカチッというまで奥まではめておきます。F の22に U の4のパーツをはめます。F の23に H12 のパーツをはめます。H2 に U の5のパーツをはめます。先ほど作ったパーツに最初に作ったパーツをはめます。斜めにした状態の方がはめやすかったです。スライドさせて収納しておきます。同じものを2つ製作しておきます。サイドアーマーを左右に取り付けます。これで腰部は完成です。腰部の可動域です。フロントアーマーは外側に引き出して少し回転させることができます。サイドアーマーは回転させることもできますし、外側に動かすこともできます。下側にスライドさせると GN ソード2をマウントする部分を出すことができます。サイドアーマーはもう一つ可動軸があるので、この部分でも動かすことができます。押し込むと動かなくなります。リアアーマーは回転させることができますし、この部分を引き出すことができます。引き出してやるとビームサーベルが
外側に開くようになります。引き出した後は少し回すこともできます。反対側も同じように動かすことができます。左右の足を取り付ければ下半身の完成です。フロントアーマーの下の部分がはまってなかったのではめておきます。次は6番の胸部を作っていきたいと思います。今回は胸部の6番から制作していきたいと思います。ページ数としては5ページと半分になります。6番の胸部の部分は24番まであるので、なかなか時間がかかりそうです。6番で新しく使うパーツを確認してみます。C のレッドのパーツは胸部やバックパックなどの外装パーツです。赤というよりはエンジンのメタリック色です。L パーツはダークグレーで胸部の内部フレームのパーツになります。円形状のパーツもあります。6番の製作で使うパーツは全部でこれくらいになります。組み立てていきます。G の10に L40 のパーツをはめます。裏側から引っ掛けるように G14 のパーツをはめます。表側から C12 の外装パーツをはめます。セツナのフィギュアはピンク色になっています。はめる前に塗装しておかないと後からだと大変なので先に塗装しておきます。見えなくなりますが下側も塗装してあります。L の45のコックピットのパーツにセツナのフィギュアを乗せます。6の1で作ったパーツに上から差し込みます。L の36のパーツに G12 のパーツを取り付けて先ほど作ったパーツをはめます。L の38のパーツに L の39のパーツを差し込みます。裏側から G13 のパーツをはめておきます。先ほど作ったパーツを6の2で作ったパーツの上側にはめます。突起部分に E の21の外装パーツをはめます。L の37のパーツに U の17のパーツをはめます。先ほど作ったパーツの裏側からはめます。L の25のパーツに L の27のパーツを差し込みます。M の21のパーツをはめて L の27のパーツを90度回転させます。L の30に U の16のパーツをはめます。ホログラムシート A を取り付けます。L の29のパーツをはめて先ほど作ったパーツをはめます。L の24のパーツに L の26のパーツを差し込みます。90度回転させておいて M21 のパーツを取り付けます。L の31のパーツに U の16のパーツを取り付けます。ホログラムシート B を取り付けます。L の28をはめて先ほど作ったパーツをはめます。L の42のパーツに U の8番のパーツを差し込んで L の41のパーツをはめます。下側から U の14のパーツをはめます。L の34と35のパーツをはめて上側から U の15のパーツをはめます。先ほど作ったパーツを上側と下側に取り付けます。6の6で作ったパーツに6の5で作ったパーツを取り付けます。6の7で作ったパーツに6の4で作ったパーツを取り付けます。6の8で作ったパーツに L の7のパーツをはめます。L の19のパーツを2つ取り付けます。もう一つ L の19のパーツを取り付けておきます。後ろ側に L の44のパーツをはめて前側に L の43のパーツをはめます。後ろ側に L の32のパーツをはめて前側に L の33のパーツをはめます。L の14と L の13のパーツをはめます。後ろ側に L の16と15のパーツをはめます。L の18のパーツに U の18のパーツを取り付けます。L の17のパーツに U の18のパーツを取り付けます。
先ほど作ったパーツを左右から取り付けます。G の26のパーツを取り付けます。6番の3で作ったパーツを穴に差し込みます。G の27、28番を取り付けます。G の29、30番を下側に取り付けます。後ろ側から G の23番を取り付けて、先ほど取り付けた4つのパーツを閉じます。G の22のパーツをはめて G の8のパーツをはめます。L の46のパーツに L の5のパーツをはめます。L の23と20のパーツをはめて上側から C の16のパーツをはめます。先に外側をはめて内側を後にはめます。上側に C14 のパーツをはめておきます。L の11のパーツに L の9のパーツを差し込みます。T 字の部分にはめておきます。少し欠けている部分があるので L の2のパーツをはめます。穴があるので L の4のパーツの突起部分を差し込みます。G の20のパーツにホログラムシート K を差し込みます。細いものを使って上側をはめます。先ほど作ったパーツをはめておきます。L の47のパーツに L の6のパーツをはめます。L の22と21のパーツをはめて C15 のパーツを上側にはめます。先に外側を差し込んで内側を押し込んではめます。L の12のパーツに L の10のパーツを差し込みます。T 字の溝の部分にはめます。欠けている部分に L の1番をはめます。穴があるので L の3の突起部分を差し込みます。上側に C の13のパーツをはめておきます。G の21のパーツにホログラムシート K を差し込みます。上側はホログラムシートを曲げてはめる方が簡単でした。先ほど作ったパーツを横側に取り付けて上側に A の3のパーツを取り付けます。G の24と25のパーツをはめます。D1 の11と10のパーツを横側にはめます。後ろ側に G の11と C の11のパーツをはめます。横側に C の10と9のパーツをはめます。首の部分に G の15のパーツをはめておきます。G の18のパーツに A の1のパーツをはめて C の8のパーツをはめます。もう一つは G の19のパーツに A の2のパーツをはめて C の7のパーツをはめます。コックピットの横の部分に取り付けます。可動域です。この部分が外側に展開できます。腕の付け根部分が上下に動きます。腰の部分が横側に曲がります。前後にも少しだけ曲がります。ピンク色の部分を手前側にスライドさせます。細いもので引っ掛けて上側に開けます。コックピット内のセツナを見ることができますが、暗いので照明を当てます。コックピット内が再現されているのがわかります。閉じる場合にはハッチを手前側に倒してピンク色の部分を後ろ側にスライドさせます。紹介し忘れていましたが、この金色の部分は上下に動きます。5番で作っていた腰部の突起部分にボディの穴の部分をはめます。奥まではめることができたら6番は完成です。次回は7番の頭部から製作していきたいと思います。今回は8番の肩手首の GN コンデンサーから作っていきたいと思います。8、9、10、11番で新しく使うパーツを確認してみます。B パーツは赤色で、ショルダーアーマーや GN シールドのパーツがあります。同じものが2枚あります。取扱説明書にはレッドと書いてありますが、エンジのメタリック色になっています。N パーツはダークグレーでハンドパーツになっています。今回使うパーツを全て並べるとこれぐらいの量になります。肩、肘、手首のスプリングも使います。
8番から製作を始めます。M の1番に六角ナット小をはめます。M の2番に M の3番を溝が揃うようにはめます。最初に組み立てたパーツを O の9番にはめます。スプリングをはめておきます。ビスを通して先ほどのパーツに取り付けます。ドライバーを使ってビスを締めます。最後に溝が揃うように調整します。O の9番を外して1つ完成です。同じものを4つ製作します。M の6番に M の4番を溝を合わせてはめます。M の5番に六角ナット小をはめて O の9番にはめます。スプリングをはめておきます。最初に組み立てたパーツを溝を揃えてはめます。ビスを通してドライバーで締めます。溝が揃うように調整します。O の9番を外して完成です。同じものを2つ製作します。9番は2ページ半ぐらいあるので少し時間がかかりそうです。9番の5番までは同じものを2つずつ製作します。9番は最後にハンドパーツを作り、右腕の完成までです。M の29番に U の25番をはめて M の30番をはめます。M の22番に M の7番をはめて先ほど作ったパーツをはめます。最後に M の23番のパーツをはめます。先ほど作ったパーツの穴に M の8番の突起部分を差し込みます。先ほどのパーツの突起部分を溝にはめて奥まで差し込みます。硬いので動かしてはめていたら外れたのでもう一度はめておきます。M の20番をはめて M の9番をはめます。ホログラムシート H をはめて M の32番のパーツで留めます。ホログラムシート G をはめて M の33番のパーツで留めます。ホログラムシートは外側が表になるようにはめます。同じものを2つ製作しておきます。M の18番にホログラムシート L をはめて M の16のパーツで留めます。巻きつけるようにしてこの部分に引っ掛けます。U の13番をはめて M の19番で固定します。同じものを2つ製作しておきます。ホログラムシート J を前後にはめます。外側が表になるようにはめておきます。H の21番を最後にはめます。ホログラムシート I を両サイドに外側が表になるようにはめます。F の20番を両サイドにはめて下側から F の18番をはめます。同じものを2つ製作しておきます。8の1で作ったパーツに H の30番をはめます。3つの溝が揃っているところを上側にしてはめます。9の6番で作ったパーツに H の18番のパーツをはめます。H の29番のパーツをはめて、その上から H の22番のパーツをはめます。反対側は H の23番のパーツをはめます。上側は H の17番です。6番のシールを貼って A の7番の外装パーツを取り付けます。H の10番に U の26番のパーツをはめます。9の7で作ったパーツをホログラムシートを溝に入れるようにはめます。はめようとするとホログラムシートが抜けたりして少し手間がかかります。反対側に H の11番のパーツをはめます。ホログラムシート F を左右に取り付けます。指などで曲げて癖をつけておいてくださいと説明書に書いてありますが、初見では難しかったです。反対側も同じようにつけておきます。手前側に H の31番のパーツをはめて、下側から B の2番のパーツをはめます。後ろ側に H の27と F の16番のパーツをはめます。F の17番の上側に F の21番のパーツをはめます。先ほど作っていたパーツの後ろ側に取り付けます。手前側は F の19番をはめます。下側に H の13番をはめて、上側に H の14番をはめます。溝の揃ってる方を上側にしてはめます。
5番のシールを貼って A の8番の R のパーツをはめます。シールと文字が合うようにしておきます。M の15番に U の29番のパーツをはめます。Q の4番で作ったパーツをはめて M の14番のパーツを反対側にはめます。H の16番に H の24番のパーツをはめます。先ほど作ったパーツの溝に突起部分を合わせてはめます。反対側は同じように H の15番をはめておきます。六角ナット側に H の28番をはめます。溝が揃っている方向を上側にしてはめます。先ほど作ったパーツを Q の5番で作ったパーツにはめて Q の13番で作ったパーツにはめます。N の15番に N の16番をはめます。N の18番に N の17番をはめます。横側に親指のボールジョイント部分をはめます。N の14番を取り付けておきます。指の製作は隣にあるパーツを真ん中にはめることで指が1本できます。これで小指は完成です。薬指も同じように製作しておきます。中指と人差し指も同じように製作しておきます。奥まではめておかないと指が曲がらないので注意が必要です。隣のパーツを切って真ん中にはめるというのは非常に作りやすいです。先ほど製作した4本の指のボールジョイント部分をはめます。切り取ってみたら表裏が逆なのが分かったので表裏を元に戻しておきます。手の甲の部分の外装パーツを2つ取り付けます。ジョイントパーツを奥まで差し込んでおきます。完成したハンドパーツを9の18で作っていた腕に取り付けます。かなり硬めになっています。左腕は右腕とあまり変わらないので左腕の完成のところだけにします。ジョイントパーツを奥まで差し込んでおきます。完成したハンドパーツを左腕に取り付ければ左腕の完成です。11番は剣部の製作です。まずは内部フレームのパーツを2つはめて外装パーツを取り付けます。反対側のパーツも同じように製作して外装パーツを取り付けておきます。M の17のパーツを先ほど組み立てたパーツに取り付けて反対側をはめます。内部フレームがむき出しになっているので外装パーツを上側に取り付けます。同じものを2つ製作します。アンダーゲートになっていないのでゲート跡が目立ちます。ショルダーアーマーはこの部分が外側に開きます。肩の部分は通常では動かなくなっているので丸い部分を押し込んでやることによって動かすことができます。肩の部分は一周回すことができます。肘の部分も通常では動かないので押し込んでやることによって曲げることができます。外装パーツが干渉するまで曲がります。戻す時にも丸い部分を押し込んで戻します。少し反対方向にも曲がります。押し込んでいた部分を戻すとロックされます。手首の上側の部分も丸い部分を押し込んでやることによって少しだけ動きます。離すと同じようにロックされます。手首は一周回すことができます。ジョイントパーツ部分で内側に少し曲がります。指は付け根の部分がボールジョイントでその他の関節部分が曲がります。親指が1箇所、その他の指は2箇所ずつ曲がります。全部の指の関節部分が稼働するのでいろいろなポーズは取りやすいです。手の甲の先の部分が少しだけ動きます。ショルダーアーマーのこの部分を展開して先に取り付けます。腕を胸部に取り付けます。少し時間がかかったのでカットしています。奥まで差し込んだらショルダーアーマーを元に戻しておきます。右腕も左腕と同じように取り付けます。こちらも硬いので少しカットしています。奥まではめることができたらショルダーアーマーを元に戻します。これで11番まで完成です。次回はバックパックから製作していきたいと思います。今回は12番から製作していきたいと思います。12番は3ページぐらいあるので少し時間がかかりそうです。12番は背中にバックパックを取り付けるところまでです。12番13番で使用するパーツはこれだけになります。GN ドライブユニットが2つあります。
M の34番に M の24番のパーツをはめて、下側に H の19番のパーツをはめます。同じものを2つ製作しておきます。K の13番に K の11番のパーツをはめて、上側から外装パーツを取り付けます。12の1番で作ったパーツに先ほど作ったパーツをはめて、B10 の外装パーツを取り付けます。M の25番に外装パーツを取り付けます。M の26にも外装パーツを取り付けて、先ほど作ったパーツの横側に取り付けます。反対側も同じように取り付けておきます。下側に外装パーツを取り付けておきます。K の6番に M の28番を差し込んで K の8番のパーツをはめます。上側にパーツを差し込んでおきます。J の2と J の9のパーツをはめます。上側にもパーツをはめておきます。穴にはめてから回転させます。突起部分に少し出っ張りがあるので回転させることによって抜けなくなります。12の789は12の345とほとんど同じなので飛ばします。K の3番に U の11番をはめます。K の1のパーツの左側の突起部分にはめます。K の4番のパーツに U の11番のパーツをはめて、バックパックの右側にはめます。中央の上側に U の10番のパーツをはめておきます。上側に外装パーツをスライドさせてはめます。K の2番のパーツをはめておきます。しっかりと奥まではめておきます。J の1番に J の10番をはめて U の12番のパーツをはめます。同じものを2つ作っておきます。12の10番で作ったパーツの下側にはめます。バックパックの内側の外装パーツをはめます。外側の外装パーツもはめておきます。C の1番の外装パーツをこの部分にはめて下側にスライドさせます。上側の外装パーツを下側に動かします。最後に下側のパーツを上側にスライドさせます。12の5で作ったパーツを90度回転させてバックパックの右側にはめます。12の9で作ったパーツも同じように回転させてバックパックの左側に取り付けます。このパーツを下側にスライドさせて上側を展開することによってトランザムライザーに変形させるときに使う穴を出すことができます。戻すときにはスライドさせて下側に動かします。下のパーツは上にスライドさせます。スラスター部分は少しだけ動きます。ジョイント部分から内側に動かすことができ、一周回すことができます。内外にも少しだけ動きます。この部分は干渉するまで回すことができます。少しだけ引き出すこともできます。バックパックの突起部分を00ガンダムの背中の穴の部分に差し込みます。これで00ガンダムにバックパックを取り付けることができました。12番の工程は終了です。だいぶ完成が近づいてきました。オーガンダムの GN ドライブに赤色のパーツをはめます。エクシアの GN ドライブに赤色のパーツをはめます。少し出っ張ってる部分があるので凹んでる部分をはめます。右側も同じようにはめておきます。これで13番の工程は終了です。次回は14番から始めたいと思います。今回は14番から制作していきたいと思います。ページ数としては2ページと少しありますが、かなりの部分が持たせ方やマウント方法なので、あまり時間はかからないと思います。14、15、16で新しく使うパーツを確認します。旧パーツはダークグレーで GN ソード2のグリップ部分などのパーツです。同じものが2枚あります。R パーツはピンク色で GN ソードや GN シールドのパーツになります。これも同じものが2枚あります。S パーツはピンクメッキのパーツになっていてアンダーゲートになっています。GN ソード2に使います。T パーツはクリアピンクのパーツになっています。ビームサーベルモードのエフェクトパーツとビームサーベルのエフェクトパーツです。同じものが2枚あります。14、15、16で使うパーツを全て並べてみてもこれぐらいの量にしかならないのであまり時間はかからないと思います。製作していきます。H の3のパーツに U の30と31のパーツをはめます。ライフルモードにした時のグリップ部分のパーツをはめておきます。
H の5番のパーツに A の16番のクリアパーツをはめて H の6番のパーツをはめます。2つの突起部分を穴にはめます。同じものを2つ製作しておきます。H の4番のパーツに U の30のパーツと Q の4番のパーツをはめます。14の1番で作ったパーツにマウント時に使うパーツを差し込みます。先ほど作ったパーツをはめます。同じものを2つ製作しておきます。Q の2番のパーツに外装パーツを取り付けます。先ほど作ったパーツの下側にはめて H の25番で固定します。2箇所の部分を手前側に展開しておきます。同じものを2つ製作しておきます。先ほど作ったパーツに Q の5番のパーツをはめて後ろ側の突起部分にジョイントパーツをはめます。反対側から Q の6番のパーツをはめておきます。同じものを2つ製作しておきます。Q の3番のパーツの先に H の26番のパーツをはめておきます。R4 番のパーツにはめて反対側から R2 番のパーツをはめます。同じものを2つ製作しておきます。両サイドにピンクメッキのパーツをはめます。14の4番で作ったパーツに突起部分を差し込みます。これで GN ソード2は完成です。同じものを2つ製作しておきます。先端部分は回転させることができます。カバーの部分とグリップ部分は収納することができます。先端部分のジョイントパーツは展開することができます。グリップ部分は上下に動きます。先端のジョイントパーツを引き出します。重心部分を回転させます。ハンドパーツに突起部分があるのでグリップ部分の穴をはめます。先ほど展開していたジョイントパーツを腕にはめます。最後に指を閉じれば持たせた状態の完成です。振ってみても動かないので保持力はあります。2本あるので両手に持たせることもできます。ライフルモードから3箇所の部分を収納します。先端部分を90度回転させます。これでソードモードにすることができました。グリップ部分の穴にハンドパーツの突起部分をはめます。指を閉じれば持たせた状態の完成です。振ってみても動かないので保持力はあります。2本あるので両手に持たせることもできます。まずはグリップ部分のジョイントパーツを展開します。もう1本のグリップ部分をジョイントパーツにはめます。これで GN ソード2を連結させることができました。連結させるとかなり長い武器になります。ソードの横側にエフェクトパーツを取り付けるとビームサーベルモードになります。エフェクトパーツを取り付けるとかなり長い武器になります。連結させた状態だと画角に収めるのも大変です。持たせる場合にはハンドパーツの突起部分にグリップ部分の穴をはめます。指を閉じれば持たせた状態の完成です。かなり長い武器ですが振ってみても動かないので保持力はあります。エフェクトパーツを取り付けて連結した状態で普通に持たせることができます。GN ソード2を腰の部分にマウントします。横側からこの部分を押し出して回転させます。サイドアーマーを下側にスライドさせると穴があるので先ほど押し出した突起部分をはめます。これで GN ソード2をマウントすることができました。GN ソード2は2本あるので両サイドにマウントすることができます。リアアーマーの両サイドを外側にスライドさせます。スライドさせた後にビームサーベル外側に開きます。ビームサーベルを引き抜いてエフェクトパーツを差し込みます。ビームサーベルもかなり長い武器になります。グリップ部分に穴があるのでハンドパーツの突起部分にはめます。指を閉じれば持たせた状態の完成です。振ってみても動かないので保持力はあります。もう1本あるので両手に持たせることもできます。ビームサーベルをマウントする場合には突起部分に差し込んで下側に動かします。最後にスライドさせていた部分を押し込みます。16番は1ページと少しなのであまり時間はかからないです。
H の7番のパーツに Q の13番のパーツと Q の10番のパーツをはめます。H の1番のパーツをはめておきます。H の9番のパーツに Q の9番のパーツと Q の11番のパーツをはめます。R1 番に R3 番のパーツをはめます。最初に作ったパーツにピンク色のパーツをはめて、2番目に作ったパーツをはめます。同じものを2つ製作しておきます。16の1番で作ったパーツに外装パーツを取り付けます。同じものを2つ製作しておきます。H の8番に Q の12番のパーツをはめて、16の2で作ったパーツの裏側にはめます。同じものを2つ製作しておきます。シールド部分を上側にスライドさせてジョイントパーツを展開します。腕のこの穴にシールドの突起部分を差し込みます。これで腕にシールドをマウントすることができました。まずはシールドの上側のジョイントパーツを出します。もう一つのシールドのジョイントパーツも出しておきます。突起部分を穴にはめて2つのシールドを連結させます。ピンク色の先端部分を引き出しておきます。シールドの下側のジョイントパーツを出します。シールドの突起部分を腕の穴にはめます。かなり長いシールドですが、きっちりと保持できます。シールドを上側にスライドさせて、この部分を展開します。この部分に穴があるので、シールドの突起部分を差し込みます。これでシールドを GN ドライブに装着することができました。これで00ガンダムの製作は終了です。かなり硬い部分が多かったので、指の皮膚が硬くなりました。関節部分にロック機構があるので、安心感はあります。見た目も良くていいキットだと思いますが、パーツ数が多いので覚悟は必要です。次回はオールライザーを製作していきます。ご視聴ありがとうございました。次回の動画もお楽しみに。